こんにちは。私はハウです。28歳です。今回から来ました。家族は4人です。私の弓はジュリーです。私の父は60歳です。母は50歳です。私は花日本語センターの学生です。私は毎日5時に起きます。私は朝8時から11時半まで勉強します。午後2時から4時までです。毎晩10時から11時半まで勉強します。12時に寝ます。毎週休みは木曜日の午後と土曜日の午後です。私の家は2階です。ありがとう。ありがとうございます。